はい、こんにちは、僕です。ゼノギアスやっていきましょう。まだラハン村にいるんですけれども、このおじいさんね、もう一つアクアソルをくれるみたいなんでもらっていきたいと思います。しょうがないやつじゃの、ほれ。アクアソルを手に入れた。二つくれたね。まあ、アクアソルはあれだけじゃ。わしのスペシャル肥料ならたんまりあるがどうじゃ。ああ。よし、じゃあ、アルルの家にね、入っていきましょうか。花嫁のお家に侵入していく。アルルのおば。あら、フェイ。アルルの様子を見に来てくれたの。あの子なら2階よ。アルルのおば。そこセリフじゃなかった。でも早いものね。兄さん夫婦が亡くなってからもう10年にもなるのね。兄さんたちになり代わって私たちなりに一生懸命2人の面倒を見てきたつもりだけれど。でもこれでやっといくらか肩の荷が下ろせるわ。ティモシーなら申し分ないし、残りは弟のダンだけど、あの子の方はまだまだ先が思いやられそうだわ。はあ。アラフェ、アルルの、あ、なんで。その話聞いたよ、今。なんか2回話しちゃった。あ、いいや。この子がアルル。いやあ、アルル。それが花嫁のドレスかい。えい。あ、びっくりした。そう。さっき出来上がったとこなの。結構手間取っちゃった。へえ、うまいもんだな。きっと似合うよ、アルル。おめでとう。ありがとう。なんだろう、ぎこちないな。なあ、アルル。どうした？別に。そうか。なんだこの二人。そうそう。ねえ、フェイ、ダン見かけなかった？やつなら例によってそこらを吹っ飛び回ってたぜ。まったくあいつったら、後で用事があるからってあれほど言っておいたのに。全然似てないよね、姉と弟。なんだいその用事ってのは。山の上の先生のところから明日の式で使うカメラやライトを借りてきてほしいと思って。なんだそんなことなら俺が行ってきてやるよ。ほんと？でも構わないさ別に。デリケートな機械をダンのやつに任せるのはあんまりゾッとしないからな。それに先生のとこに行けば何かしらユイさんの料理食えるかもしれないしさ。くす、入ったら。よし、それじゃ行ってくるか。あ、待って、ペイ。ん？なんかまだ先生に用事でもあるのか？そうじゃないんだけど。待てな。ねえ、フェイ、こんな風に考えてみたことある？もしもよ、あなたがこの村で生まれて、もっと前に私たち知り合っていたら。なんでもない。ごめんなさい。それじゃあ行ってくるよ。山道は気をつけて、先生によろしくね。まあ、フェイに対して、まあ、好意があるんだろうな。運命の糸か。またしたら、バカみたい。じゃあね、奥、山の奥にね、進んでいきましょうか。もうね、カメラと機材を受け取りに行きましょう。どこから行けるんだっけ？こっち側かな？この先山道、HP チューチューに注意。山の上の先生に見てもらいたい人は、勇気と信念を持って進むべし。まあ、簡単に見てもらえないんだよね。ティモシーのハゲ、おたんこナスビ、お前の父ちゃん、ヘゲチャブラー。お前の父ちゃん、父ちゃん実在するからさ。父ちゃんもディスるのか。じゃあね、山道登っていきましょうか。なんだって？よし、それじゃさっさと行くか。待って、早い。こちらの道、散策コース、急な崖に注意。あちらの道、先生の家へ、吊り橋を渡ってすぐそこ。わかんねえ。あっちとかそっちとか。とりあえずセーブしておきましょうか。ここの
山道にもアイテムが落ちてるみたいなんで、アイテムを回収しながら行けますかね。いきなりそんなたくさん敵出てくるのか。こんな感じで出せない。3しか出せないんだ。で、一度に攻撃できるのは、対象は相手一人ずつしか狙えないんだよね。攻撃で、四角丸とか、出せないんだな。四角が1ポイント、三角が2ポイント、丸が3ポイント使うのか。ほら、四角三角ぐらいしかできないかな。で、この組み合わせ次第でね、新しい必殺技を覚えてくれるので、なるべく新しい必殺技を覚えるような組み合わせでコンボをつないでいきたいんだけど、まだ何もわかんないな。とにかく四角連打していった方がいいのかもしんないな。これレベルが上がったら、なんか入力できるポイントも増えるんだっけな。ちょっと待って、すげえダメージ受けてんだけど。一回回復した方がいいでしょ。一回で10とかダメージ受けてるもんね。あ、レベルが上がりましたね。レベルが上がっても体力は回復しないか。この土の子のなんちゃらっていうのは回復アイテムなんじゃなかったっけ。土の子の肉。うん、HP 回復しようでしょ。回復しようでいいんじゃない。どんぐらい回復してる。まあ、十分だね。で、そこにある宝箱を取りたい。オッケー、開けれた。アクアソルか。待って、ここはジャンプで飛び越えられるのか。あの橋を渡って北へ登っていけば先生の家だ。うん、その前にあそこにある宝箱を取りたいんだけど。あれ、落ちちゃった。嘘。いや、これね、無理にジャンプしなくてもこっちから行けるんじゃない。だよね。あれ、人がいた。あ、いや、待って。びっくりした。話しかけたら、エンカウントしたけど、別にこの子供がモンスターというわけじゃないでしょ。あ、フェイ兄ちゃん。この前の土砂降りで崖が崩れちゃってるよ。フェイ兄ちゃんなら大ジャンプで楽勝だろうけど、僕は怖いよ。大ジャンプってなんだっけ?またまた、とぼけちゃって。大ジャンプっていうのは、×ボタンを押しながら四角ボタンでジャンプすることでしょ。普通のジャンプより遠くへ飛べるんだよ。一緒にいたずらしても、フェイ兄ちゃんだけはいつも捕まんないんだよな。ずるい。フェイ兄ちゃんもいたずらするってちょっと信じられないんだけど。これで飛び越えていけるんだ。さっきの宝箱、そこか、そっち側にあるのか。アクアソルしか手に入らないぞ。アクアソルだらけだな。ああ、ここにいるのか。これがアイテム。雲。雲の巣じゃなくて雲を手に入れた。待って、取り逃してるアイテムがあるみたいなんで、ちょっと帰ろうか。戻ろうか。どっから来たっけ、今。うん、レベルが3になりましたね。着々とレベルが上がってるけど、特に今レベルを上げる必要ってないと思うんだ。あ、落ちちゃった。落ちるのか。また落ちちゃったよ、クソ。注意していかないと落ちるんだよな。橋を渡って、一旦戻ろう。で、こっち側ですね。ここか。この木なの、多分。あ、そんなところでエンカウントすんの。多分ね、この木だと思う。なんと鳥の巣があった。うん、卵を取るか。もちろん取る。栄養いっぱいの鳥の卵。なんか出てきたよ。なんか鳥が出てきたんだけど。卵を返せ。わかった、返す。絶対嫌。嫌なこった。ダメージ受けてんのか、これ、もしかして戦いが終わっても、まだいるのか、この鳥は。絶対嫌。嫌なこった。マップが切り替わればいなくなるかな。これ嫌なタイミングで、出てきたりしないだろうな。危ない。絶対嫌。オッケー。ここを渡ってしまえば、あとはなんとかなるだろう。うん、どう見ても鶏だよね、これね。よし、じゃあ、この先。先生のところに。まだいるのか、お前。行くぞ。
これでいなくなるかな？どうかな？消えましたね。諦めたか。いやまあ、そのアイテムを何かに使うかっていうと何にも使い道はないと思うんだけど。どうなったかな？栄養満点の鳥の卵。うん、そのままだ。お金に、売ってお金に換えるぐらいかな。ね、シタン先生の家、あれ、さっきの鳥がたくさんいるじゃん。鶏じゃん。コッコって言ってる。あ、そこかな？ここっぽいな。あ、緑の指輪を見つけた。フェイは指輪をこっそりしまった。なんでこっそりしまうの？で、あとは階段。扉の中。ここか。階段。この中に何かある？このオルゴールみたいなの。ここは誰の部屋？てか普通に寝室か。なんか音がする。ん？いや、ここじゃないな。あ、こっち側かな。なんか人ん家をね、勝手に物色してるんだけど。あとは、こっちじゃないかな。いや、とりあえず一旦家に入ろうか。おとなしく。なんて書いてあるかな。怪我病気、よろず引き受けます。遠慮なく中へどうぞ。ただし死人はお断り。裏には何も書いてない。輝くおでこは正義の証。注射やめろ、やべ。これもダンが書いたのか。ここまで来て、いたずら書きをするのか。いるかな。あ、緑ちゃんがいますね。やあ、緑。外はいい天気だよ。後でまた鳥たちに餌でもやろうな。てんてんてん。話してくれないんだ。あら、いらっしゃい、フェイ。こんにちは、ゆいさん。先生は？うちの人なら裏の方でガラクタいじってたみたいよ。またかい、先生も好きだよな。オッケー、それじゃあ裏を見てみるよ。あ、そうだ、ゆいさんこれ山道で見つけたんだ。よかったらこれで先生や緑に美味しい卵料理でも作ってあげてよ。あ、ここで使うのか。まあ鳥の卵ね、ありがとう。それじゃあ夕食に使わせてもらうわ。必死の思いで手に入れた鳥の卵をゆいにあげた。あ、使い道あったんだ。うん、緑ちゃんは全く喜んでくれてないんだけど。愛想がないよね、この子ね。裏に行く前にちょっとここのてっぺんまで登っていけますか。この上に望遠鏡があるかな。なんか掛け軸とかかかってるんだ。誠とか。日本語なんですよね。日本語。特にね、インタラクトできないんだな。上に行ってみようか。望遠鏡か、覗く。望遠鏡を覗いて、どこが見えるんだろう。ん？ああ、ワールドマップですね、これは。ここにあるのがラハン村で、向こうに見えるのが黒月の森かな。その向こうにね、雨があるらしいです。で、反対側のこっちがキスレブ領になってますね。だから本当に国境にほど近い辺境の地、ラハン村っていう感じなんですね。んで、多分そこだな。行けた？怖っ。へそくりを見つけた。120G を手に入れた。うん、すごい、たんまりお金が溜まっていくな。まだお金の使い道ないんだけど。これで一通りアイテム、拾い物は全部取れたかな。じゃあここに行きますか。どこにいるんだ、先生。爆発した。なんだ、一体。あー、ダメだ、ダメだ、これじゃ。どうしてこんな粗悪なパーツ使うかな。こんなだから連中の介入を。あ、先生、そんなとこにいたのか。いや、フェイじゃないですか。いらっしゃい。大丈夫かい、先生。そんなとこで何やってるんだ。ちょっとこのランドクラブを改造してやろうと思いましてね。あ、それ乗り物なんですね。何、あのくらいの爆発じゃどうてことありませんよ。いつものことですからね。ははは。少し待っててもらえますか。もうちょっとで一区切りつきますから。そうそう、物置の中に面白いものがありますよ。よかったら見てごらんなさい。わかったよ、先生。それじゃあさっさと頼むよ。
もたもたしてたら日が暮れちまうからさ。うん、ここが物置なんですよね。これかな。先生の言ってた面白いのってこいつか。どれどれ、どうなってんだ。これなんだ。後ろの機械とも連動してるんだ。女神像が出てきましたね。すごい大掛かりなからくり。なんだこりゃ。オルゴールになってるんですね。この曲か。この曲は、なんだかどこかで聞いたことがあるような気がするけど。あれ、これ原曲がオルゴールバージョンなんでしたっけ？それとも原曲が別にあってそのオルゴールバージョンなんですかね？いや、この曲、ちょっと感動的な曲なんだよな。うん。どうです？悪くないでしょう。なんかフェイはね、この曲に聞き覚えがあるっていう感じですかね。先生。いや、僕も聞き覚えがあるんだけど。いや、フェイ、すみませんね、待たせてしまって。音楽というのは不思議なものですね。時に人の思いもよらぬものまで呼び覚ましてしまう。忘れかけていた様々な思い、感情、持ち得ぬ記憶。聞く者がそれを望もうと望むまいとね。先生、これは？昔の遺跡から発掘されたものです。まだ修理している最中ですが、一種の音響装置のようですね。この曲を聴いて、時に励まされ、時に泣いたりしていたのでしょう。遠い昔の人たちもきっと。ところで、今日はどうかしましたか？ああ、そうだ。アルルにカメラなんかを借りてきてほしいって頼まれたんだ。そういえば明日でしたっけ？ティモシーとアルルの結婚式は。わかりました。用意しましょう。じきに夕食の支度もできると思いますよ。どうです一緒に。ラッキー、それじゃごちそうになってこうかな。私はまだ後片付けがあるので、家で緑の相手でもしてやっていてもらえませんか？オッケー、別に急がなくてもいいよ先生。料理ができたら先に食わせてもらってるからさ。ははは、どうぞ遠慮なく。ただし、ゆいの料理でお腹を壊しても、私は責任を取りませんよ。ねえ先生、この曲を聴いてると不思議な感じがしてくるよ。なんだか胸の奥の方が、ほっとあったかくなってくるような。それはきっと、あなたの中で、この曲が好きだった、遠い昔の誰かが生きているからですよ。いや、これすごいいい曲ですよね。もう明日か、ティモシーたちの結婚式は。このまま何事もなく暮らしていければ、それで良いのかもしれないな。人の子として。さてと、それじゃあジャイロの調整だけでも済ませておきますか。シタン先生は何かを知ってるんですよね。動き出した。オルゴールの女神像が動き出したんだけど。なんでそんな崩れ方をするの？これは、まさか予兆なのか？始まるというのか。何が。すごい怪しいよな、シタン先生、言動が。食った食った。やっぱりうまいや、ゆいさんの料理は。ゆいさんどうもごちそうさま。どういたしまして、私の料理でよければいつでもどうぞ。それに今夜の親子パンは、フェイが取ってきてくれた栄養満点の卵のおかげよ。体重が少し増えたが、かわいそうなことをしたかな、という気もした。ちょっとだけ。
もうなんで鶏が泣いたんだ。必要な機材は明日の朝、私が責任持って村まで届けますからご心配なく。デリケートな機材をあなたに任せるには正直かなりの勇気がいりますからね。誰か、どこかで聞いたセリフだな。まあいいや。それじゃあまた明日先生。おやすみなさい、ゆいさん、みどり。おやすみなさい。明日の結婚式が楽しみね。てんてんてん。塩すぎる。みどりちゃんが塩すぎるよ。それじゃあおやすみなさい、先生。おやすみなさい。あ、フェイ。くれぐれも気をつけて。ああ、その、暗いですから、夜道は。どうしたんだ、先生。なんでもないさ、この暗い。それじゃあまた明日。うん、だって明かりもない夜道、山道でしょ。うん、気をつけて。明かりもない山道をね。そんな簡単に歩けるかな？真っ暗だよ、だって。帰りましょう。どうやって帰るんだっけ？こっちか。びっくり。うん、あれは。うん、ここでね、思い出すことになるんですよね。このゲームの冒頭をね。うん、暗くてよく見えないけど、何かが飛んでいきましたね。巨人。へい。あ、先生。先生、ラハ村の方へ飛行物体が。あなたも見ましたか？機影からして、隣国、キスレベのギア集団ではないかと。あれがギア。攻撃されてるよ、もう。いけない。ラハ村の方ですよ。さっきのか。急ぎましょう。ああ。先生、早いな。先生、早いな。さっささっさ行っちゃったな。まあ、セーブポイントがここにありますんで、一旦今回はこの辺で終わりにしましょうか。次回ね、ラハ村が襲撃されるところから、続きをやっていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではまた。